皆さんこんにちは、いちかひかりです。はい、ということで10月30日に神田明神ホールというところでワンマンライブを開催いたします。こちらフルバンドでお届けしますので、ぜひ会場にも来ていただきたいですし、見れない方も配信で見れるのでね、概要欄の方にきっと貼ってくださってると思いますので、そちらから飛んでみてください。いつもありがとうございます。ほんじゃあちょっと私のオリジナル曲からよろしくお願いします。奇境の花束という曲です。10月1日にリリースしましたので、よかったら皆さんサブスクでも聴いてみてください。夢からまた目覚める朝、隣にいつもと変わらない笑顔、ずっと頬をつついてみたら幸せの魔法をかかっちゃったみたい。ふわりと揺れてる奇境の花びら、頬を緩ませる君の笑顔を守りたい。僕はそう決めた。鮮やかな記念日を今年もまた二人で祝おう。ちょっぴりだけおしゃれしてさ、美味しいものでも食べに行こうよ。というところでさせていただくんですけれども、なんだっけ、させていただくんですけれども、そこでね、ちょっと奇境の花束の全貌というか物語を明らかにしようかななんて思っているので、皆さんよかったらね、遊びに来ていただければと思います。興味のある方はね、そっちにいるね、黒いスタッフの子がいるので、そちらからフライヤーだったり、現地の当日チケットだったりゲットしていただけたら嬉しいです。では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 、ここからちょっとカバー曲でいきたいと思うんですけれども、ちょっと今日は歌いたい曲がございまして、最近カバー曲をあんまり練習してこなかったから久しぶりに覚えました。じゃあ歌いたいと思います。ノベルウェライトさんでどうして。どうして君がいない、この恋が泣いてるんだろう、気づいて
たのか遅すぎたみたいだよ。鏡を見て笑いや何気ない日曜日の朝、それぞれの性格は分かり合えてのにいつまでも続くと私はどこで間違ってしまったの。君がくれたぬくもりも愛情も指輪も捨てられずにしまってる。大嫌いだよ。君と沈んでいく夜も君と向かう朝も今とは違って見えたんだ。当たり前になれて忘れていたままどう私はどこで間違ってしまったの。君がくれたぬくもりも愛情も指輪も捨てられずにしまった。皆さんぜひぜひお時間あれば前の方でね聞いてってください。はい、今日はねちょっとお時間が許す限りたっぷりと歌っていきたいと思っておりますから、皆さんぜひついてきていただけたら嬉しいです。これも初めてラジオライブで歌います。では聞いてください。バックナンバーさんでまんまがき。幸せと
ると眩しい朝が繰り返すようなものじゃない。大切な人に降りかかった雨に傘をさせる。ありがとうございます。バックナンバーさんのまばたきという
曲でした。ありがとうございます。改めまして、いちかひかりと申します。もしお時間あればぜひぜひずっと聴いていってください。ずっとありがとうございます。実は10月30日来週の日曜日にですね、神田明神ホールというところでワンマンライブをする予定がございまして、もしお時間がある方はぜひね会いに来てほしいですし、今日あの手売りチケットも持ってて、あのスタッフの方が今ねフライヤーをお配りしてますので、ご興味のある方はちょっと受け取って帰っていただければと思います。今日はじゃんじゃん歌っていきます。ちょっといつストップかかるか分かんないんでね、皆さん存分に楽しんでてください。では歌うたいのバラッドという曲を聴いてください。歌うことは難しいことじゃない、ただ声に身を任せ、頭の中を空っぽにするだけ。目を閉じれば胸の中に映る懐かしい思い出や、あなたとの毎日、本当のことは歌の中にある。いつもなら照れくさくて言えないことも、難しいことじゃない、その胸の目隠しをそっと外せばいい。空に浮かんでる言葉
いちかひかりで載せていただけるとすごく嬉しいです。よろしくお願いします。ありがとうございます。フォローしましたよ。フォローしました。ありがとうございます。めっちゃお兄さんたちノリノリで聞いてくれるから嬉しくなっちゃうわ。じゃあね、ちょっと我らが路上の王様と言っていいんではないでしょうかね、ユーリさんのベテルギウスを歌うかと。おお、ありがとうございます。嬉しいですね。ありがとうございます。聞こえないんだよね。ちょっと待ってね。変な格好。空にある何かを見つめてたら、それは星だって君が教えてくれた。まるでそれは僕らみたいに寄り添ってる。それを泣いたり笑ったり繋いでゆく。何十回何百回ぶつかり合って、何十年何百年昔の光が星自身も忘れた頃に僕らに届いてる。僕らいつか果て殴り合って同じ空輝くのだって二人だって約束した。遥か遠く終わらないベテルギウス、誰かに繋ぐ魔法。僕ら肩並べて取り合って進んでく。辛い時だって泣かないで誓っただろう。遥か遠く終わらないベテルギウス、君にも見えるだろう。祈りが記憶をたどるたび蘇るよ。君がいつだってそこにいてくれること。まるでそれは星の光と同じように、今日に泣いたり笑ったり繋いでゆく。何十回何百回ぶつかり合って、何十年何百年昔の光が僕自身も忘れた頃に僕らを照らしてる。僕ら見つけ合って殴り合って同じ空輝くのだって二人だって約束した。遥か遠く終わらないベテルギウス、誰かに繋ぐ魔法。どこまでいつまで生きられるか、君が不安になるたびに強がるんだ。大丈夫、僕が横にいるよ。見えない線をつなごう。僕ら見つけ合ってた、これあって同じ空輝くのだって二人だって約束をしない。
るか遠く終わらないベテルギウス誰かに繋ぐ魔法僕ら肩並べて取り合って進んでく辛い時だって泣かないでしょだろう遥か遠く終わらないベテルギウス君にも見えるだろう祈りが空にある何かを見つめてたらそれは星だって君が教えてくれた。ありがとうございます。皆さんクラップありがとう。めっちゃ楽しいね今日新宿ね。いいね。ありがとう。じゃんじゃん歌っていくからね。よっしゃ。さっきね横浜でちょっとイベントがあって歌ってきたんですけどそれの時に歌っちゃったけど歌います。最近 TikTok で流行ってるんじゃないでしょうか。愛とか恋とか。月曜日の朝憂鬱な気持ちも君と会う日を思い浮かべればいつもの道に優しい風が吹き心を弾ませ今日が始まるよ。昔は聞かなかったの歌や絵画や香水の匂いでさえも君が好きなものってだけでさどうして僕も好きなんだろう。こんなにも愛とか恋とかの言葉で片付けられないくらいの愛してるが溢れ出して止まらない思い君も同じかな。伝える目を見て今すぐ明日離れないように離さないから抱きしめたいよずっと。時は思い出をめくって近くに君を感じて励まされ携帯に映る君からの土を開く時間に笑顔になれるよ。僕の腕で君が眠る夜も夢でもいつでも君と過ごしてた。目が覚めても夢は覚めないまま心が君で満ちてゆく。こんなにも愛とか恋とかの言葉で片付けられないくらいの愛してるが溢れ出して止まらない思い守りたい明日もこの先を閉じてる未来も全部預けてほしい。何ともないよ大丈夫だよこぼす口癖僕は気づいてるよ。弱くてもいい泣いてもいいだよ僕の前で強がらないで。愛した理由はさありきたりなのかもしれないけど君以外は考えられない。愛とか恋とかの言葉で片付けられないくらいの愛してるが溢れ出して止まらない思い君も同じかな。伝える目を見て今すぐ明日離れないように離さないから抱きしめたいよずっと。ありがとうございます。いいですね。めちゃめちゃちょっと私ノリに乗ってきちゃってるんで大丈夫そう。ついてきてね。この私の今のアドレナリンなテンション感によろしくお願いします。
じゃあ第2部も行きたいと思います。よろしくお願いします。市川ひかりです。お願いします。お待たせしました。皆様本当にちょっと移動してまいりましてね。じゃあさっきストップがかかったこの曲に行きますか。あ、ちゃうわ、あれ歌ってって言ってましたよね。それ歌いましょう先に。これかな。Yeah.
ありがとうございます。新宿の月味噌懐かしいですね。いや最近あの月味噌を歌われてる雄大さんのチャンネルから私との対談動画も、ね、上がっておりますんで、皆さんよかったら見てみてください。あのカチコチで面白いです。見た人いる？お、ありがとうございます。この先もなんかあるやらないやらそんな話が出てますんでね、よければぜひぜひ。